にお前は出てゆくんだな。悪いことばかりじゃないと思い出かき集めカバンに詰め込む気配がしてる。言ったきりなら幸せになるがいい。物抜きになりゃいつでもおいでよ。せめて少しはカッコつけさせてくれ。寝たふりしてる間に出て行ってくれ。ボンのボトルを抱いて夜更けの窓に立つお前がふらふら行くのが見える。さよならというのもなぜかしらけた感じだし、あばよとさらりと送ってみるか。